としか書いてなくて。お、ほら、配信でくしゃみしたことは一度もないよ。どういうことだべ。どういうことどういうことどういうことウミングどうしたのそれ。泣き始めた。おいウミング配信でくしゃみしたことねって言ってんだろ。別のこと聞き間違えてんだそれ。くしゃみはしないんだよ。俺だよ今のはくしゃみは。何のするわけねえだろ。急に。